据え付ける場所があればいいですか。プチ三脚があるので、ありますか。横っちょに置いとこうかな。ぜひぜひ、はい、置いていただいて組み立ても一部出てきますんで。はい、お願いします。お願いします。今日はですね、この機械をですね使って、体験していただくんですけども、これはですね実はブライトリング製ではないんですけれども、懐中時計の機械になります。で、時計学校に行くと最初の教材で渡されたりする手巻きのものなんですけれども、ちなみに作ってるのはスイスのエタ社っていう会社で、なるほどなるほど、はい、有名なところですね。はい、そうです。エタ社の前にですね、そもそもユニタスっていう会社があって、そこが開発したムーブメントなんですけど、ユニタス社はですねエタ社に吸収が合併しましたんで、今はエタ社の持ち物になってますけれども、これを使ってですねやっていこうかと思ってます。ただ基本的なこの辺の時計の動く仕組みは全てのスイス時計、ほとんどのスイス時計共通ですので、そうですよね。もうじゃあこの辺の仕組みなんかも見たこととかは正確には覚えがないです。久しぶりにそんな中身を触るっていうか見るっていうのはなので、多分以前やったことが触ったことはないですけどね、こういうもんだよっていうのを耳学問で聞いたことはあるけど、多分忘れてます。じゃあ今日確かめですごく一致することがいろいろあるかもしれないですね。で、この時計ロービートで6振動のものになってます。お使いのプレミエは8振動ですけれども、で、この時計の原動力源なんですけれども、これプレミエと同じキャリバー01のゼンマイを今日持ってきました。これがまさに入ってるんですけども、この見えますかね、香箱の中にですねこれが巻かれて入ってます。で、この香箱の中に、こんな小さい中にどうやって入ってるんだろうって思われるかもしれないですけども、これがですねこういった形でですね本当だ、入ってます。で、これゼンマイを巻くと真ん中の軸が巻かれていってゼンマイが巻かれて、外側がこれ歯車になっていて外側がほどけます。で、真ん中が巻かれてゼンマイがギュッと真ん中に集まってきて力を蓄えて、力の向きがですね一方通行で常に動くので、手巻きをしている時も時計は止まることなくこうして動くことができるような仕組みになってます。これだけとっても本当によく考えられてますよね。これが動力源になってます。体験するにあたって手袋をつけますか。どっちでもいいですけど、ちょっとやりにくくなるかもしれないです。感染対策としてご希望とあればっていう感じで、どっちでもよいなら生でいいです。じゃあ、多分先っぽが始まる前に全部消毒しましたんでご安心ください。触るものあるとちょっとやりにくくなるのは確かにあるんで、で、ですね、今この動力源のゼンマイがですね時計の中のこの下に入ってます。で、手巻きをリューズを手巻きすると丸穴車、角穴車っていう車が回転して、その下にゼンマイが香箱っていう入れ物に入っていて、でその後にですねこうして歯車が続いているんですけども、ここからちょっと画面をですねカメラに切り替えて拡大してお見せしたいんですけども、そうですね、ちょっとごめんなさいね、あちこちに、変わりまして、で、こうしてですね歯車の並びが見えますけれども、これが2番目にこれ2番車っていう歯車で、その先に3番車、4番車、雁木車っていう風に歯車が並んでいて、で左の歯車に行くに従ってだんだん速く回るように組み立てられて歯数が切られています。で、4番車、これはですね、秒針がつく歯車ですので60秒で1周します。で、2番車、これはですね時計の真ん中にありますけども分針がつく歯車なんで1時間で1周する速さですね。ですから4番車が60回回る間に2番車が1周するようにもう比率が決まっています。で、この状態だとですね速度をコントロールする部品がごっそりないんでちょっと早く回りすぎちゃいます。で、ここにですねこの部分、この雁木車ってちょっと面白い刃の形してますけれども、速度をコントロールしてあげる部品が取り付けられます。それがですね
アンクルっていう部品で、これですね。カッチャンカッチャンって引っかかるやつですよね。はい、そうです。このアンクルはですね、船のいかりに形が似てるんで、アンカーからアンクルっていうふうに名前がついてます。でこれピンク色の部分が、人工ルビーですね。ここ雁木車の旗当たる部分なんで、摩耗しないように、欠けないように、削れないように。そうですね。どの時計も大体こうなってるね、ここは。はい、この部分はですね、ほとんど石。はい、高級な機械式時計でしたらルビーですね。で、金属のものもあるんだ。違う形の脱芯機のものはここがピンだったりするものもありますね。いろんな種類の脱芯機がありますけれども、高級なスイス時計だったら大体この形でルビーが使われていてっていう感じですね。で例えばキャリバー01なんかだとルビーなんかはですね、ここに板に書いてあります。スイスメイド47ジュエルズっていうことでですね、47個ルビーが使われてますよっていうように書いてあって、この辺もルビーですね。こういうふうになってますけども、でこの、アンクルがですね、この部分に、取り付けられると、取り付けたものがこれですね。なるほどね。でアンクルがこっちに傾くとこのロックが解除されてこっちでロックされる、こっちで傾くと解除されてロックされるっていう感じで、一刃進むごとに傾くたびに一刃ずつ一刃ずつ雁木車が回るようになっています。でこの部分にですね、振り子がつくんですけれども、これをですね分かりやすく今日は模型を持ってきてまして、こういった模型なんですけども、これスイスの時計学校の模型なんですけども、教材なんですけど、まさにこう傾くたびにこうして一刃ずつ動きます。でここに振り子がつくんですけど、振り子の裏側にはこうしてルビーがついていて、振り石っていうんですけども、この振り石のルビーがですね、振り子が規則正しく動くたびにこうしてアンクルを押してくれてほどけていくような感じになります。で、これ振り子がですね、一回振ると摩擦とか空気抵抗によって自然に減衰して止まってしまいそうに感じますけども、その時にですね、実はアンクルがこの振り石をパチンとこう弾いて押してくれるんです。ブランコで背中を押してあげるみたいにパチッとこうして、これによって止まることなくですね、実はこの元についているこの主ゼンマイのゼンマイの力、回転力がこの振り子を押してあげて振り子を動かしてあげるっていう働きもしてます。こういう仕組みになってます。じゃあこれをですね、組み立てていきたいと思います。ぜひカメラをセッティングしていただいて、はい、じゃあ、まずですね、黒い棒とピンセットを持っていただいて、右利きでいらっしゃいますか？いや、どっちでもいける。どっちがいい？器用ですね。どっちのがいいんだろう。特にお箸持つ方でピンセットがいいと思います。お箸いつも持たれてる方でピンセット。はい。そしたらまずピンセットでですね、このネジを持つ、ちょっと練習をしてみてください。ネジのどこを持ちます？どこでも大丈夫です。ネジはどこでも大丈夫です。製品だと上のお皿は触らない方がいいですけども、上の皿が製品だと光沢があって上の皿を掴んじゃうと傷がついちゃうことがあるので、軸の部分を持つのが一般的ですけども、ただ今回はどこでも、持ち方もすごくいいんで、じゃあ置いていただいて大丈夫です。じゃあ振り子を取り付けていきたいと思います。この振り子なんですけども、まずですね、裏返したいと思います。ピンセットでこの板の部分を横からですね持ちます。で逃げていっちゃうんで黒い棒で押さえながら、そうですね、持っていただいてくるっと裏返してください。裏返して大丈夫です。そうするとヒゲゼンマイがこうビヨビヨビヨンとなって面白いですよね。でこれそのままゆっくり置いてあげてください。もうこれでもうすごく大丈夫です。ちょっとずれても大丈夫です。置き直して、上からピンセット、そうですね、置き直していただいて、繊細なのがすごく伝わりますよね。で今度これに取り付けていくんですけれども、
ちょっと取り付けの工程が長くなるんで一回見ててくださいね。まずピンセットを上からですね、ピンセット上から持っていただいて、立てて持っていただいて、この穴と外側の部分をこうして持つと持ちやすいです。で持ち上げていただいて、でこの天布の中心がですね、中心の軸がアンクルの後ろのこの小さな穴に、ここにですねスポッと入るときちんといい位置ですね。でかつですね、この外側のこの金の輪っかの外側が歯車の下に滑り込む感じです。ですからそしてまず滑り込む位置に大体の位置にこう乗せていただいたら、今度ですね、今持ってるこの板の位置を正しい位置を最初に決めてください。でこの板の正しい位置はですね、見ていただくと外側のこのカーブがまず一致するのと、ここに板の角がありますけども、この下の部分もですね、実はずらすと分かるんですけど、ここに角があります。この角と角が一致する位置ですねに、きちんとピタッとこう決めていただいたら、そしたらですね、まだ金の輪っか入ってないんですけども、仮止めします。ネジを入れていただいて、1周半ネジをですね、1周半だけ、半分1周半だけ締めます。ここまでやってみてください。すみません、もういきなり時計の中でも組み立ての中でも難しい工程からやっていただくっていうちょっと無茶な企画ではあるんですけど、ただできると思います。大丈夫です。下に滑り込ませたら、いいです。もうピタッと入りました。1回で。そしたら1回転半締めてください。そうですね、右手でも左手でも本当にできるんですね。それぐらいでいいと思います。そしたらですね、ドライバーの持ち方も慣れてらっしゃいますね。すごくいい持ち方でした。で今度ですね、この金の輪っかを入れるんですけども、上から見た時に金の輪っかの中心がですね、このルビーの下に来ないといけないんですけど、僕のだとちょっと、奥に入りすぎちゃってますね。そうですね。で、その部分と、あとですね、こう傾けてみた時に金の輪っかが水平になってないといけないんですけど、僕は、ちょっと上に手前に上がってますね。これをですね、上から見て中心に、しかも、横から見てフラットになるようにピンセットをですね、ちょっと傾けて横からこう金の輪っかを上下に掴んでもらって、正しい位置になるまでですね、つまり上と下の穴を、軸を穴に入るようにして入れてあげます。で正しい位置に入るとですね、正しい位置に入ると自動的にこうして動き出します。ぜひやってみてください。まず上から見て中心、横から見てフラット、この2つですね。その中心とフラットが揃ったあたりに穴が開いてて、軸がそんな感じです。で、動かす時のコツは左から右に振って離す、右から左に振って離すっていう、ちょっと振る勢いをちょっとつけてあげると簡単に外れるね、これ。そうなんです。仮止めなんで簡単に外れるんで。そりゃそうだ。なるほどね。逆に簡単に外れないと1回外れたのが入らないんで、この仮止めの状態で。これもけどこれで動いてるかな。これまだ軸が入ってないですね。これ入ってない。横から見ると手前が高くなってませんか。そうですよね。これがフラットになってない。本当だ。で下の軸が手前にずれてるんです、穴よりも。これを穴に入れるとピタッと安定するところが穴があるんで、すごいのか。いい感じです。上が入った感じです。下はまだずれてるんで、ちょっと手前が高いですよね。そうですね。高い方にずらすと入りやすいのかな。ですね。そういうわけでもないんだよね。手前が高いっていうことは軸が穴よりもこう手前にこうずれて、これ入ったかなって。いい感じですね。あとは横に振れば動くと思います。そのまま穴にから出さないように左から右に、右から左にですね。動きました。お見事です。すごくスムーズでした。
感覚のセンスがすごくいいですね。はい、どっちにずれてるかっていうのをすごく認識されて。いや、勘です。勘ですけど、上から見て同心円になればいいのかなと思って。パーツが。あとネジ締めていただいて完成になります。すごい。いっぺん動き始めたらもうずっと動いてるんだ。そうなんですよ。なるほどね。さっきの漕いでくれる、背中を押してくれるっていうような動きが働いてるので、ずっと動き続けます。完成しました。今度これをですね、精度調整したいと思いますので、ちょっとお借りしますね。ちょっと精度を。はい。このテスターなんですけども、時計の精度が分かるんですけども、これ実はマイクがついてて、チクタクチクタクっていう音をですね集計して精度に表示しているものです。で、これを使って精度調整しますけれども、ちょっとですね、これ振り子の原理を応用してまして、振り子の糸が長いとゆっくり振動します。逆にですね、間に支点が入って糸が短くなると速く振動するようになります。でこの支点の位置をですねずらしてあげて精度調整するイメージです。はい、でそれと同じものが入っていて対応するようになっていて、ちょっと待ってくださいね、対応するようになっていて、でこの添付の中でですね、ヒゲゼンマイを持ってるこの部分が支点です。で、重りがこの金の輪っか添付自体になっていて、で、糸はですね、ヒゲゼンマイの長さになります。で、動く支点はここに入ってます。はい。なんで、これ中心で添付と溶接されてますんで、この長さが長くなる方向にすると遅くなりますし、短くすると速くなるようになってます。でこれを調整してみるんですけれども、この黒い棒を使ってですね実際に動かしていただきたいんですね。今見ると、プラスの260秒くらいですね。1日で260秒進みますよっていうことで4分進みます。かなり進みますね。で、遅くさせるためにはここについているこれがピンがですね、この棒がこれとつながってます。なるほど。調整するようになってるんです。そうなんです。これを向こうに押していただいていいですか。なるほどね。ちょっと硬いです。そうですね。触ると止まっちゃいますね。グッと押してですね。そうすると今ので260秒進みだったのが今190秒、200秒の進みになりましたね。もうちょっと押してください。結構いけます。はい。いい感してらっしゃいますね。いいですよ。まだちょっと進みですけども、だいぶ詰まりました。プラスの20秒まで、24秒ぐらいまで。ここから先は微妙だね。そうなんです。ここから微妙に追い込んでいくっていう作業がちょっとだけ動かすっていう感じですね。いいですよ、いいですよ。それぐらいで1回ストップした方がいいかもしれないです。プラスの5秒。いいです。いいですね。来ましたね。線もですね、ほぼ横フラットになりますよね。で、プラスの今4秒ぐらいですかね。これ普通みんなゼロまで持ってくるんですか？いえ、ゼロにはできないですね。実際にはもうちょっと進みになるように調整します。遅れるようでいいから。なるほどね。で、あとはだからか。何日かするとちょっと進む傾向があるのはそうやって調節してるんですね。ちょっと進み気味に調整してます。やっぱり外的な要因ってほとんど遅れに働くんで、実際テスター値よりも遅く出ることが多いんで、ちょっと進み気味にするのが多いですね。行き過ぎたかな。プラス10ぐらいまでいっちゃうかな。プラス今だと50ぐらいいっちゃいましたね。結構微妙だ。ただですね、ここで調整しても実は調整できないものがあるんですよ。というのは時計ってこの姿勢で使わないじゃないですか。なるほどね。縦にするとどうなるかって、今そうなんです。これが今プラスの10、今10
20秒ちょっとで動いてますけど、縦にするとですね、姿勢差っていって全然変わります。プラスの今53秒とかっていうふうにですね、60秒プラスの今30秒以上進むようになっちゃいました。でこれは姿勢差の調整をしてないからなんですね。でブライトリングの製品はですね、全てクロノメーターの高い精度になっています。今表示してますけども、これクロノメーター検定所っていう中立の機関で他のブランドの時計もムーブメントも全部集められてですね、15日間にわたって姿勢5つ変えてですね、温度帯を3つに変化させながら毎日の精度がマイナス4秒からプラス6秒に全部15日入らないと合格しないんですね。でブライトリングはですね、2000年以降もう20年以上ですね、この全ての製品をクロノメーター合格しないと販売しませんって宣言した世界でも少ないメーカーです。なんで、この精度に高めてあるんですけども、プレミエをぜひ載せてみませんか。はい、そりゃすげえな。どうなるんだろう。はい、これはすごいセンテナリーの特別なモデルですね。見ていただくと、もうほとんど横一直線に線が出ていますね。ほんのちょっと遅れに出てますけども、本当だね。はい、いつぐらいにご購入されたものですかね。これ発表の時、発表して入ってきてすぐ。はい、でもまだそんなに経ってないですよね。そう2年経ってないじゃないですかね、おそらく。ちょっとずつ遅れは出てますけど、ただ機械式時計の精度としては非常に良好な精度で出てますね。で実際使ってて、衝撃とかですね、いろんな影響があるんで、これも参考値です。で実際に使って遅れるようでしたら保証内に精度調整もできますので、あまり気になさらないでも、心配ないかと思います。気になってないです、全然。本当ですか。やっぱり個性とか個体、その使っていくリズムとかによっても多少ばらつきは出てきますので、ただ姿勢をこう変えても精度の影響はほとんど変わらないですよね。これがブライトリングの精度調整です。すごいね。はい、ほとんど変わらない。でこれをどういうふうに実現しているかっていうところなんですけれども、実はかなり特別な精度調整を行っています。ありがとうございました。例えばですね、プレミエと同じキャリバー01を今日持ってきてますけれども、これは精度を測る仕組み自体は同じ、今日組み立てていただいたものと同じ仕組みが入ってますけれども、このですね、アンクルですね、アンクルのこの爪、この出たり入ったりしているこの爪のですね、この噛み合わせの量はですね、1000分の1ミリ単位で人の手で調整を行っています。アンクルはですね、ここにありますけど、01のアンクル、このサイズで爪がついてますけども、これをですね、一つ一つの個体で出したり入れたりして調整を行います。あとヒゲゼンマイ、今ここにありますけども、これがヒゲゼンマイですね。はい、それもちっこいな。これもちっちゃいですよね。で拡大するとここにヒゲゼンマイが、そうですね、一本一本までは見れないぐらいですよね。画面でぜひ拡大したもので見ていただくと、このヒゲゼンマイの一つ一つもですね、同じ感覚になるように調整をされてますし、あと横から見た時にフラットにならないといけないんで、ここですね、横から見た時にこうして綺麗にフラットになるようになってます。これが例えば左が下がってたりすると精度悪くなってしまいますので、ピンセットでこれも調整しています。すごいね。ピンセットで調整ができるもんなの？ピンセットでできます。針みたいに細いピンセットを2つ持ってですね、両方の手でやるんですけども、で添付のこの輪っかの外側にですね、丸いこうポツポツと刻みがありますよね。これ大きい刻み、小さい刻みあるんですけども、これキリで一つ一つ人の手で削ってます。で車のホイールバランスと同じで、バランス取ってるんですね。バランス取ってます。すごいね。こんなんでバランス取れるんだね。はい、重い方をちょっと削ってあげることで。どうやってそれを重いって分かるの？これ精度をテスターで測って、
で理論があってどれぐらいの角度を振ってる時はどっちに重りがあるとどういう振り方をするっていう理論があってですね、でそれで厳密にどこが重いかが分かるんですね。でこういう調整を組み立ての中で精度調整、組み立ての中で精度調整っていうことで6回行って組み立てて、でクロノメーターに合格すると初めて商品化できますんで、今みたいに姿勢差がすごく少なかったんですね。これがブライトリングの全ての製品で統一してこういったクオリティで作られてますので、ここの精度が上がれば、はい、その姿勢によって変化がしにくくなるんです。そうですね。そんだけで今のさ、これでこの組み立てたやつだとすごい変わったじゃないですか。はい、それはその全体のその同心円のバランスが取れてないからそうなるってことですか。それだけでもないんですけども、例えばここの支点の棒で支点があるんですけど、その幅であったりだとか、ヒゲゼンマイの等間隔であったり、そもそもヒゲゼンマイの素材であったりだとか、さまざまな原因があるんですけども、ほぼここですですね。だけど機械式の安物だと、じゃあそこまで精度出してない可能性があるって。機械式でもやっぱりそうですね、その精度に関しては、限らず、機械式なんですよね。そうですね、機械式、特に機械式ですね。クォーツの電池で動いてるタイプのは、まあそうですね、関係ないけど、クォーツで精度が決まるんで、機械式においてはいかにそのメーカーがこだわって精度調整を行っているかっていうのと、あとはいかにいい部品を選んで使っているかっていうところですね。部品の素材が良くなかったら、例えば初め組み立てて調整するとき追い込めても、その後オーバーホールして組み立てたときに元々の精度に戻るかっていうと難しいんで、ブライトリングは全てパーツをより分けてですね、いいものだけを使って調整してるんで、オーバーホールした後も元々のクロノメーターの精度まで戻るようにできています。すごいな、これがこのちっこいので動いてるんだよね。そうですね。すげえな、これで動いてますので、びっくり。これが今日の精度調整体験の以上でなります。今日その他にもスーパーオーシャンの新作とかがはい、先ほど拝見しました。ありがとうございます。すみません、最初お待たせしてしまいまして見ていただけた通りいいものができています。で、特にこのデザインなんかは実は一つ前のスーパーオーシャンとガラッとデザイン変わったんですけども、実は1965年に発表された、そうやって言われてみればそうなんだね、スローモーションの復刻というかデザインを筆込みにして作られてます。そうなんです。なんかすんごい真新しいデザインだなと思ったけど、実は違うんだね。実は過去に立ち返ってるっていう感じです。これ面白いのがクロノグラフなんですけど、分身が回るようになっていて、でゆっくり回るんでスローモーションっていう名前がついているんですね。で、分身だと動いてるか、クロノグラム動いてるかわからないんで、窓からですね作動してるか止まってるか色で分かるようになっているっていうモデルで、それのマーク2の針の形なんかとかを見るとですね、こういうデザインが引き継がれているのが分かると思いますけど、でかつ、素材も新しくなって仕上げももちろん今の新しい工作機械のクオリティになってますので、セラミックベゼルなんかはですね、今日サンプル持ってきたんですけども、これステンレスのベゼルはですね、金属で引っかくとステンレス硬いですけど、しかもブライトリング単造で作ってるんで特に硬いんですけど、ちょっと引っかいてみてください。傷がつきます。はい。はい。これサンプルなんで、はい。本当だ。傷つきますよね。こっちセラミック同じようにやってみてください。ご自身の時では絶対やらないでくださいね。本当だ。つかないんですよ。すごいな。硬いんですよ。なんで長い間美しさを保てるっていうことにもなりますので、ぜひぜひすごいねこれ。はい。改めてまた見ていただけたらいいかなと思います。はい、以上になります。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい、この小ささが表現できないな。この小ささはなかなか映らないですよね。なんでお米とかと一緒に写真撮ったりするんです。なるほど。お米を持ってるんで、いつも持ち歩いてるんで、ただそれでも映るかなっていう感じですね。これお米ですね。おお。すごい。いや
やいいお勉強タイムになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。もともとすごくお詳しかったし器用でしたんでスムーズでした。開始が遅れましてすみませんでした。いいです。ありがとうございます。ありがとうございました。